こんにちは。初夏や都の局とティータイムが始まりました。今日はとってもねいい天気なんですよ。今日水曜日は6月1日月の始まりなんですけどね、もうなんかね、師匠がいなくなってからもう3ヶ月ちょっと経ちましたけど、頑張ってやっております。でもなかなかね、昨日も上野広小路邸というところにですね出演したんですが、月に一度毎月ねやってたうちの千歳師匠も私も出てたんですけど、やっぱりその広小路邸にね出ないっていうとなんかすごく寂しくなりましてね、やっぱりちょっと漫談やりながら歌も歌ってきました。いや本当にね、しばらくコロナでね皆さんにお会いしてなかったので、懐かしい顔がねみんなこう見えて本当になんか良かったなっていうことがございましてね、やっぱりこの私も知り合いになって師匠の顔で本当にね皆さんお知り合いになって本当に私は本当財産だと思っておりますので、本当これからもねよろしくお願いいたします。初夏や都の局です。どうぞよろしくお願いいたします。はい、シンガーソングライター水沢めぐみと申します。どうぞよろしくお願いいたします。小顔に見えるにちょっと後ろにしゃってます。どういうことだったんですか。そうなんです。そうおかしいな。でもそんなことないけど、最近コロナ太りで膨れてるんです、うん、でもなんかね線がついてますけど、これ何ですか。あ、そう、マスクずっとしてたんですよ。顔がでっかいせいでね跡がついたんですね。やっぱりつきますよね、うん、やっぱりね、本当に。まあ顔の小さいね、羨ましいですね。羨ましいね。ご挨拶どうぞ。はい、皆さんこんにちは。クリエイティブ歌のお姉さんこと松山葵です。よろしくお願いします。葵ちゃんはね、この間イオンのライブ、はい、すごくね見てたんですけど、うん、声も通るしね、はっきり本当に楽しかったですよ。ありがとうございます。で本当間近でこう見たら本当に虹代さん、何本当にちっちゃい。ごめんね、でかくて。でかいと私言ってませんよ。態度もでかいよ、うん、そうよ、本当に。はい、どうぞ、はい、うん、というわけで態度のでかい虹代かけるでございます。今日は皆さん地味なのでちょっと派手めでやってやりました。どうでしょう、学校のピエロみたいな学校。これピエロなんですか。そう、衣装的にはピエロなんですよ、これ。うん、とっても可愛いキラキラの、これだけ赤い花つけたら本当になんかピエロみたいになっちゃう。あなた昨日ね、うん、上野広小路邸で、ね、うん、紙切りのね、芸の方がいらっしゃる、うん、で、ことぶきっていうのをね、はーいって手を挙げてね、はい、いただきに行きました。で、次自分が虎年だから今度虎の切り絵のやつ私にもらってこいっつうわけ。いいじゃんな。ね、お一人様一枚だったから仕方ないじゃん。もらってこいっていうのは、いや、あとからあんな出てくると分かった、分からなかったんだもん。でしょうがない、もらってこいっていうかさ、私を捕まえてもらってこいっていうか、はーいって手を挙げて行ったの。だから今度七福神のやつが欲しいって。どんだけ欲張りよ、ちょっと。いいじゃん別に。ねえ、3つ。内緒よ。お一人様一個なの。内緒。本当に内緒でね。それで私にね、虎年だからねもらってきて。お客様なんだと思うでしょうね、本当。でも私ね、初めて見た生で、うん、紙、本当にね線を書いてるわけでもないですよ、うん、何もない折り紙っていうか、うん、ね、パサって綺麗にあっという間に作っちゃう、うん、おじいさんの名前、桃川なんとかさん、うん、そうそうそう。ね、私ね、うちの千歳師匠とね、師匠が福島出身なんですね、うん、で福島出身で野馬追祭りっていう、うん、お祭りがございまして、うん、7月にね、それを師匠が連れてってくださった時にね、うん、帰り師匠の実家に寄ってね、でっかい家なんですけど、その時にお土産にやっぱりその福島で有名な人で、うん、野馬追祭りの馬に乗って、その紙切りをね、黒いのでこう色紙にこう入れていただいたんです、うん、有名人なんです、ね、うん、で未だに取っておいてます、私飾ってます、うん、本当に。 だからすごいね、なんか
リアルでこういつもこう見てるんですけど、本当に下書きなしで馬、昨日はやぶさめのやつもやった人がいて、すごいかねえ、もうかっこもかっこいいとしか言いようがないというか、うん、それをもらってこいってたくね、だってそんな生で見た初めてだったし。でも結構そういう場ってありますよね、行くと。ないですか？ね、一度ね、うちの母親と、うん、母の妹が川越にいるんですけど、うんうん、連れて木馬亭見に行ったことあるんですよ、うんうん、そしたらやっぱり紙切りやってて、うんうん、で うちの母もあの何でもいいからあの言ってくれたものを作りますよって、うん、確かにうちの母親が鶴とかって言ったら本当に鶴の鶴あまりやったことないなと言いながら、もうちゃっちゃとこうやってくれて、うちに飾ってありますけどね。あれハサミもね、特注なんでしょうね、あれね、なんか言ってるんだよね、なんかくり抜きやすいように先が尖ってるとか。100均で買うハサミじゃないのよ、あなた。そんなの分かってるわよ、そんなの。本当にね、いやね、おばさんとおじさんの会話ね。でも行ったことある園芸場なんてあんまりないよ。ないよね、うちら若いから学校の本当初めてだったもん。自分はもう木馬亭は出てるけど、木馬亭しか知らないから、その近くにね、東洋館とかなんだかんだあるんだけど、行ったことがないのよ。だからよその場所を見たことがなくて、昨日初めてその上野の広子地でっていうところにね、行かせてもらったんだけど、新鮮だったでしょ、やっぱり初めてだしね、うんうん、やっぱり知らない方もたくさんいらっしゃるから、靴脱いでお風呂じゃないけど下駄箱に入れてっていうシステムが斬新だわと思いながら、でも昔はそこに畳が引いてあって、そこに皆さん、まあ、正座するなり座布団引いてみるなりしてらっしゃったらしいんだけど、まあ、昨日はもう板間になってて、こういう折りたたみの椅子がねずらっと並んであったんですけど、そういう話だった、うん、へえ、そうなの、なんか、うん、昔はね本当にもうあの舞台もね、あのどっこいしょっと登れば登れるようなね、あれで、それであの畳がねありましてね、で私なんか出る時にあぐらかいたおじさんが3号館のビールをねボンと2本ぐらいをカッと飲む見てんのよ、本当にちょろちょろしかいないんですよお客さん。それなのにもそのところでね、本当にやらなきゃいけないという、うん、でもねある漫才さんがおっしゃってましたけど、やっぱり一人二人の時もあったと、うんうん、だから結構ね幸せかも皆さん、本当にいっぱいお客様がねいるところでできるっていうのが。でも私はもう半分あのね師匠のところについててあれなんで、あのお笑いの方もやってますけど、やっぱりお客様が少ない時でもやらなきゃいけない。少ない時に笑かすのって結構難しいよね、うん、本当に。でも葵ちゃんもねこれから木馬亭にも出てくださるし、うん、はい、楽しみですわよ、はい、ちょっとジャンルが違くて大丈夫かなって。大丈夫、葵ちゃんは葵ちゃんのファンはもうちゃんと調教済みだからさね、手拍子しなさいとかさ、すぐやってくれるようなさ、もう従順のファンがいっぱいいるじゃないですか。でも、まあ、ファンの方もじゃあもともとその木馬亭にいらっしゃる他のお客様も楽しませたいなっていう気持ちで、うん、いやもうもちろんそうだけど、率先して誰かがやると、はい、あやっていいのかな、かあるじゃん拍手していいのかどうかってってさ、はい、あのしたいんだけど、うん、誰もしないからやらないみたいなのがあるから、うん、その辺はねそうやってねやってくれる人がいたら、うん、やってくれたらその他の人もやりやすいから、うん、きっとも盛り上がると思うんだよね。パオパオしても、うん、パオパオや大丈夫だと思いますこれ何なのか私分かんなかったんだけどね。何、あ、象の鼻、ね、あー、はいはいはい、あパオパオ、うんうん、なるほどね、うん、いやじゃあね今日せっかくね今日お越しいただいて、はい、ちょっとあの葵ちゃんの歌でも聞いてみたいかな、はい、今日の歌は何でしょうかね、紹介してください、はい、クリエイティブ歌のお姉さんということで作ることが全体的に好きなんですけれども、オリジナル曲は全部作詞ほとんど作曲もしてて、うん、今日聴いていただく曲は初めて作詞作曲したいちごデイズという曲です、この曲は自分の歌の人生を歌ってるけど、みんな聴いてくれて元気になったり笑顔になってくれたらいいなっていう思いを込めて考えた曲です。これはライブでは絶対歌う、そんな感じですか。ほぼじゃあねちょっと聞いてみましょうか、はい、鉄板曲、はい、いちごデイズ聞いてください、どうぞ。歩いてる
ありがとうございます。ありがとうございます。コメントもいっぱいありがとうございます。松山葵ちゃんでいちごデイズ、いやーちょっと素晴らしい、すごいよね、すごいじゃないの、コメント、ね、ありがとうございます。に、ね、読んでください。はい、こんにちはとか、いちごデイズ、やっぱこの曲が来ないと葵ちゃんライブじゃないねって言われてますねパチパチなど拍手もいっぱいもらいました。誰さんとかっていうのはわからないのかな。あ、レクサス君や、月見ちゃんパチパチ、デン君、ピロ君、のぼる君とか見えてます、ねね、ヒサニー君、水沢さんピンク似合ってますよ。ありがとうございます。そう、あ、生歌じゃないんだってごめんなさい。あ、生歌は後でね紹介します。木馬亭に出るのとか書かれてます。そうね、6月24日出ますよ、うん、はい、でこの件は後でいっぱい告知するので、でもね、ありがとうございます。本当にこんなにね喜んでいただいてね、うん、葵ちゃんも幸せ、ね、ありがとうございます。本当にね、いいわ ね、 ね、若いっていいわね、まあ、YouTuber っていうのもあるんだよああ、そうなの、YouTuber で、でしかも自分のアニメの番組作って、アミネムの主題歌を自分で歌ってっていうね、自分の意味を自分で叶えたというね、素晴らしい若者でございます。こんな感じでいいかしら。はい、ありがとうございます。夢って思えば叶うんですね。はい、なんとかなります。ね、ずっとそういう風に思ってきたの？はい。すごいね、そう。アニソンの歌手になりたいから始まって、今のこの形になったんだって。私たちもじゃあさ、叶えるかしら。そう。だって今度またテレビサイトまだったっけ、はい、なんかテレビ、あのクラウドファンディングで番組ね。そんなやってるんで、はい、400人募集 し、はい、してるんでしょ、またテレビアニメはたくさんの方に応援された上で叶えたいと思ってて、クラウドファンディングというインターネットおひねりをやっております。わかりやすく言うと7月4日まで応援できるのですが、詳しくは松山愛のツイッターやホームページチェックして、そのクラウドファンディングのページ行けるので、熱い思い読んで思い届いたら応援してくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。でこの絵は葵ちゃんが描いた絵なの、うん、はい、そうですね、かわいい、ありがとうございます。それがアニメになってる、はい、動きます。あ、まだ見てないんだ。見てない、やだやだって今度会した DVD プレゼントします。うわすごいね、これがアニメになってるの。そう、それで、ね、動くのちゃんと、はい、見てくださった。あ、ありがとうございます。あのアニメに出たいなとちょっと思ってたりして面白そうじゃない、虹郎さんというキャラ出してもいいよ。こんな派手なキャラ で、 いいで出して、ぜひ出してくれると私喜びます。すごいね、本当にありがとうございました。ありがとうございます。あおちゃんでした、ありがとうございます。はい、お姉さん、水沢さんの番でございますわよあ、はい、水沢観音恋めぐりっていうね、うん、まあ新曲といいましてもね、もう何年も経っちゃったんですけども、こんなご時世でございますので、うん、キャンペーン活動ができませんで、押し入れの中には CD がどっさりと入っております、うん、同じです。あ、もうじゃあバンバンライブやってね、うん、CD 売りに回らないと、ぜひなんとかね、今前は飛び込みでもあちこち歩いてたんですけども、今何来たっていうような顔されちゃいますので、声がかかったところだけ歩いていってるんですね。ぜひ皆さんお湯かけないで声かけてください。お湯かけないで声かけて。いやでも本当大変ですよね。私なんかもCD 出したらもうコロナになっちゃって、本当のこれからっていう時なんですよね。で本来だったらね、また1年か2年経ったら新曲出したいと思ってまして、売れないことには次出せないもんね。押し入れがね、いっぱいでしまうとこないんです。住むとこなくなっちゃうんですよね。そんなに作っちゃった何万枚って感じで作るんですか。いやだけど2000枚ですけど、2000枚、それがなかなかキャンペーンがもうほとんどできないですから、声かけていただいたところだけ行ってるんで、自分からなかなかね、なんか聞いてみたりすると、なんだ空気読めないやつだなって思われちゃっても困るんで、勇気がなくて聞けない、どうですかっていうのは聞けなくて、じゃあ今度みんなで ね、ライブでもして、ツアー君でやるのもいいかもしれない、ご一行様状態でそれでは次はね、何のやっぱり水沢観音、水沢観音、これ自分の名前の観音なんとか、地名の水沢とかってもあるんですかね。水沢めぐみっていう名前が先にできたんですけども、うん、はい、たまたま乳製品
ニューセンチュリーっていうところで、うん、あのレコーディングする前にですね、あの名前をね、まあ違う名前でやってたんですけどね、ちょっとある事情でちょっと変えなくちゃなんなくなりましてね、うん、名前変えた方がいいって、うん、いうことで、じゃあ自分で姓名判断に当てはめてあの考えてた名前が水沢めぐみっていうんですけど、うん、それが大吉なんですよ、うん、でその名前どうですかって言ったら OK が出て、うん、であの今度はね、そのジャケット今度はあったって初めてだったんですけど、ニューセンチュリーでやったのが、あのジャケット写真を顔写真じゃなくて風景にしたいって言われたんですよ。それで私も最近ね、年を取って顔に自信がなくなったんでちょうどいいかって思ったんですけども、でどこ の風景がいいかって相談したところ、で私のふるさと群馬県なんですけど、うん、群馬はあの高崎観音が有名だから高崎観音がいいんじゃないかって社長が言ったんですね。でも高崎観音っていうのがあの別れ観音って言われてるんですよ、うん、それなんで、うん、じゃ あの水沢観音の方が、縁結びとね、うん、安産の神様ですので、そっちの方がいいんじゃないかって言ったら、じゃあ実在する観音様なんで、そうね、あそこ階段が大変ですけどね、まあじゃあ聞いてみましょうか、ね、水沢観音ね、紹介してください。はい、はい、それではあの縁結びの神様水沢観音恋めぐり聞いてみてください。どうぞ。Come on.
ありがとうございました。今日もありがとうございました。水沢館の通信カラオケで巡りでございました。カラオケでございますか。ダムとかに入ってる、すごい、ダム入れました、すごい、ダムとかにも入ってるらしいんでね、ぜひぜひお貸しください。でもさ、歌えなくてもかけるだけで印税が入りますので、お願いします。切なお願いします。この間ね、歌手協会でね、行ってきたの。新沼謙治さんが夜出るって言うんだけど、見られなくて、もうね、みーちゃんね、今度新しい情報引き入れたから教えてあげる。何何言って、言って新沼謙治さんが行ってる散髪屋を見つけた。いや、私行けないじゃん。大森の方にあるらしいわよ。そうなの、私散髪行けないじゃない。そこお勤めしちゃうとか。そうね。拍手がいっぱい来てます。拍手がいっぱい来てます。ほんとパチパチついてる。月見ちゃん、ひさにくまもいく、パチパチ。それではですね、お二人また交換なんで、はい、よろしいですか、ね、また後ほどよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。松山葵さんと水沢めぐみさんでした。さあ次は、はい、ゆうちゃんと佐野ゆう子さんのご登場。養老滝之丞さんですね。養老滝之丞さん、はい、養老滝之丞さん、はい、よろしくお願いいたします。養老滝之丞と申します。日本手品、いわゆる和妻をやっております。はい、先ほどお話にありました上野の広小路亭、そういうところの演芸場に出ております。寄席演芸場に普段出ております。今日も浅草演芸ホールを終わって、ここに来ております。どうぞよろしくお願いいたします。普段は和装なんですね。普段は和装です。舞台の上で和装でやることが、今日はここの番組のために袴履いてね、かっこいいわよ。あのプロフィール写真は見せていただいたけど、もうでもね、滝之丞さんはね、先日まで3月まで北見翼くんでしたの。はい、でまたどうしたみたいな、どうしたみたいな、そうですよね。あのそれから始めてですもんね。あの養老派という派があってですね、養老派っていうのはあのもう江戸時代からある流派で、そうです、マジックの奇術の流派で、でその養老の名前を私の師匠の北見真紀が継いでたんですよね。でそれ継いでまして、北見真紀もうなくしてるんですけれど、あの生前ですね、養老滝之丞という名前を僕につけてくださったんですよ、北見翼時代に。で、もうそこからつけていただいてから何年か経ったんですけれど、やはりこの日本手品やるからには養老の伝統ある名前を残したいってい こう自分の希望があって、で今年の3月から養老滝之丞という名前を襲名させていただいたっていう。おめでとうございます。はい、居酒屋じゃありませんので。養老の滝って言っちゃダメなのね。養老滝之丞。きねの館あったら電話かかってきてね、翼がなって言うからさ、何よって言って、翼がねって襲名し、あの名前変えたって言うわけよ。何ってどういう名前って、居酒屋みたいな名前でな、養老の滝之丞って言ったから、って嘘でしょって言ったのと、養老のって言ったが、そこで止めちゃいけないの、つけちゃいけないよね。そうですよ ね養老の滝まで行っちゃダメですね。養老のまで行っちゃね。そうそう、養老滝之丞さんなんです。響きはまた違いますから ねそれが耳に残っちゃって、一番最初の言葉が ね、どうも養老のになっちゃうわけよ。養老のになっちゃうわけですよ。まあね、屋号ですからね、下の滝之丞で覚えていただけたら嬉しいなっていうのはあります。本当に翼くんで覚えて、滝之丞さんで覚えて、もう本当にだからね、名前で聞いて検索したって出てきやしませんよ。そんな養老の滝ってない、養老の滝のチェーンってばっかり出てくるから。そうですよね。ねえ、そう養老の滝之丞で入れたら養老の滝が出てきちゃいますから、そこはねちゃんと名前を間違えないで、養老滝之丞で。はい。でもね、うちのね千歳師匠がね、こうあのさ、ほらあれ蝶々やあれしてさ、昔のさあれなのよねって言ったら、去年の暮れに、おお北見さんだろうって言ってた。あら、ご存知でしたか。うん、知ってましたよ。ありがたいですね。うちの千歳師匠がね、あ、そこの弟子なんだと、そこの弟子かって言ってて、俺あの知り合いで知ってるぞとは言ってた。そうですね、うちの師匠はね、まあ、演芸業界、芸能業界はこう長い先生ですから、お互いに長いからね、やっぱり顔見知り
でしたよ、本当に。でしょうね、うん、だから長い間ね、芸やっててね、はい、本当にね、ありがとうございます。独特な雰囲気だよね、うん、ありがとうございます。昨日は初めて演芸場行った時に、あ、こんなんなんだって思ったもん。妖精ってそうですよね。で、皆さん、お弟子さんがさ、下駄箱の前で、靴はこちらにとか、トイレはそちらにとか、足元気をつけてくれてやったら、みんなお弟子さんで、足の前にそういう人たちがいなかったんで、初めてよその派のそういうのを見た時に、これがその世界なんだと思って。私歌しかやってなかったんで、全く師匠がなくなっちゃってこっち入っちゃったけど、はい、何も右も左もわからなくてやってるから、だから連れてってその場をね、教えてあげなくちゃいけないっていうのがありまして、はい、はい、皆さんにご挨拶してって、はい、まあ私一番最初ご挨拶しますけどね、皆さんに。で、知らない顔ばっかりじゃないですか、西尾さんは。だからこうなんだよ、ああなんだよつって、はい、ご挨拶してから始めないと、やっぱり顔をね、覚えてくれないし、いくら初学屋だっつったって分かんないじゃないですか、ね、しかも初学屋の名前じゃないしね、私ね、名前が虹をかけるなんで。まあね、そういうわけでありがとうございます、はい、本当によろしくお願いいたします。次はゆうちゃん。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。しばらくぶりになってしまいました。はいね、コロナもあり、本当2年間ぐらいここを出してね、出てこられなかったんですね。家庭の事情もありながらなかなか出てこれなかったので、本当に今日はね、声かけていただいて本当にありがたく思っております。お名前言わないと。そうですね、佐野優子なんですけど、栃木県佐野市より参りました。で、また、私の歌は水鏡っていう歌なんですけど、この歌は赤身にある弁天池っていうところがあるんですよ。で、そこを代表になっているので、まだ本当にまたなんか一からやり直しみたいな感じですよね。もうね、最初の頃は結構動いてて、昇格や千歳師匠とも結構最初の頃に出していただいて10年ぐらい付き合いはあったんですけど、ここになってちょっとね、自分的にもなかなか出られなかったので、また頑張っていきたいと思いますので、ね、またよろしくお願いします。ゆうちゃんは家庭菜園、さっきナス見せてましたけど美味しそう。ナス、キュウリ、トマト、まあね、こんな感じで、スイカもなんか、ね、種から巻いたとか言ってましたかね。ちょっと外に出れなかったからみたいんで、去年は家庭菜園を始めちゃって、ナスとキュウリとピーマンとか、もうスイカもでき、カボチャもでき、いろんなものなんか挑戦したみたいですよね。そしたらスイカも結構取れたんで、でカボチャとかもちっちゃいんですけど9個ぐらい取れたんですよ。で、こんなにできたみたいなんで、もう楽しみにしながらちょっと動いていたので、まだコロナも明けたので、まだね、もういろんなところちょっと挨拶に行かなきゃいけないなと思ってるので、これからそれを実行したいと思います。はい、はい、今日はね、優子さんはいろんなお歌ね出してますけど、師匠の曲とかねいっぱいありますけど、今日の選んだ曲は何ですか？水鏡なんですよね。水鏡、これは弁天様の、はい、そうなんです、あの饅頭の美味しいところの、そうなんですよね弁天池がありまして、そこを本当にそこはね、音楽の神様なんですって。まあ、弁天さんはね、弁天池だから、学芸の神様なんでね、ですよね、それなんで、昨日私行ったっす、上野の弁天さんに。で、いろんなところにありますもんね、弁天池もね。まあ、それじゃあ水鏡聞いてみましょうか。はい、お願いします。じゃあ佐野優子さんで水鏡どうぞ。違うっす。え？まず最初は虹をかけるさんの。あ、ごめんなさい、虹をかけるさんごめんなさい、申し訳ございません。もうイケメン横にいるとすぐ舞い上がっちゃうんだから。そうなの、若い、31歳だから。あ、そう。うん、生卵も来ないよ。説明して。とか出ながら、今日は、虹をかけるなんですけれども、いつも自分のオリジナルをかけさせてもらっているのですが、ちょっと最近ライブでいつも歌っている曲があるので、それをね、聴いていただこうと思うんですが、ピンクレディがすっごい私大好きでですね、キャー、ほら、こんな感じで、同じで、ね、一緒にみーちゃん、けいちゃんと一緒に撮ってる写真もあるんですけどね。これコンサートの楽屋の方のやつをね、じゃんけんで勝ちましてね、ここにしよう、そう、じゃんけん、本当ファンいっぱいいる中、じゃんけんで勝って、兄ちゃんから取って、私、兄ちゃん賞っていうのをいただいて、ただで、このコンサートに行けたんですよ。
きゃ、どこ行った、あった、そう、なんかね、言いたいことが山ほどある。ほら、だから、ほら、本名出てやる。ミーショーって言って。じゃあちょっとね、聞いてみましょうよ。そう、そのね、ピンクレディーがよく歌ってた曲で、うん、私が今最近ずっとライブで歌ってる歌なんで、星から来た二人っていう曲を今日はちょっと聞いていただこうかなと思います。ラジオでピンクレディーの曲聴くの久しぶりかなって感じがするのでね、ぜひ聴いてください。じゃあ、星から来た二人、ピンクレディーでどうぞ。ありがとうございました。二人をね、聞いていただきました。虹代さん。はい。虹代さん、いつも私、みーちゃん、みーちゃんっていう癖が出てましたけど、そうそうそう、その、今度からかけるって呼ぶわ。え、なんで？だって、みーちゃんじゃない、こっち。こっちはね、本物のね。うん、でなんでみーちゃんなのよ。だから、みーちゃんから名前もらったのよ。あの、オカマ時代に。あ、そういうことね。そう。で、うん、ピンクレディの歌を歌いまくっててさ、お店で。なんですって。兄ちゃんに許可をもらって、うんうん、兄ちゃんって名前つけていいよっていう話になって、でもせっかくもらったから、じゃあオカマ自体はずっと兄ちゃんでやってたんですよ。で、今でもいいんでしょ。今でもいいですよ。ね、うん、でもやっぱりね、癖がついてやっぱりね、兄ちゃん兄ちゃんになっちゃうんだよね。そう、皆さんなんか、ね、日岡ケルソンと言われるより兄ちゃんっていう人が多いんで、まあまあそれはそれでもいいけどねって、うん、あ、そうそうそう、この衣装なんですけども、これ本物の兄ちゃんケイタの衣装なんです。これをね、ちょっとコピーしてね作ったのがこれなんです。どんだけ好きやねんって感じでしょ。でもね、スター誕生とかに受けたのもこのピンクレディが出てたからなんです。あんな風になりたいと思ってスター誕生のオーディション受けたんです。で、その時歌ったのが西城秀樹のね、ブーストの上で朝食用なのですが、そうだ、モノマネしちゃダメって言われて予選で落ちちゃったんだけど。でもそっからそれがきっかけで歌の世界に入っていくようになったんで、ね、でもいいこといっぱいあったでしょ。ありましたよ、うん、なもんもピンクレディ様々です、ね、頑張りましょうね。はい、よろしくねって感じです。滝野城さんだってね、はい、襲名してさ、ええ、ねえ、ご立派になって、
いや、立派なのかどうなのか分かんないですけどね、まだまだ芸を勉強することはたくさんあるんで、ね、そうよね、終わりがないんだよ、そうなの、勉強事ってね、私も昨日ね、こう上野広小路邸でね、こう、はい、漫談で今日何やろうかなって、まあいいやもうと思いながらさ、やっぱりお客さんが目の前にいて、はい、笑ってくれなきゃと思うじゃない、思います、もうね笑うのなんてどうでもいいやと思いながら立って話したら、うんうん、結構必死感ありましたよ、はい、でもね名前言っただけで笑われるっていいよね、うん、みたいな、都の壺ねって言ってクスクスって言われて、クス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 、あ、そうですか、そう、え、何がおかしいんですかね、名前がおかしいって、その名前が長新しくっておかしい、珍しいよ、まあ日本舞踊家さんも結構長いのいますけど、そうそうそう、そういう養老の滝の城も同じようなもんじゃないですか、養老の滝自分で言っちゃダメですけど、笑えるでしょ、ね、笑われるでしょ、いや笑われたことないですけど、養老のって言わないんで自分で、あ、そうね、うん、私はね笑われるのいつも、そちら都のだからね、都のだから、本当に乃木坂ののね、だから本当にね、まあいろんなことでは勉強していかなきゃいけないしね、やっぱり和芸だし、もうものすごい綺麗なね蝶々をあれしたりするんですけど、もう伝統芸能でしょ、そうなのよ、そうですね、紙の蝶をひねって、いずれは人間国宝とかになる口なんじゃないですか、頑張りたいですよね、司法受賞なんとかで天皇陛下の前でなんか物もらったりとか、みーちゃん私たちもほらずっとお友達でいないといやね、まあ、お友達になるよりも自分でもそれを取れるように頑張らないと本当にいけないんだろうけど、ね、だって私はほら和芸できないから、じゃあ奈良に行こうかしら奈良に奈良に行きますか、うん、本当教えてくれるの、うん、1個だけだよ、1個だけ、1個だけ、1個だけ、本当、いや、ごちそうするからさ、まあね、手品を1個、2個覚えてたら、まあ、面白いかもしれないですけどね、いいじゃん、木馬亭で歌う前にピッて、ね、ピロンってやったらさ、行くない、本当にすっごい綺麗なんだ、本当ゆうちゃん綺麗なのよ、何回も言うけど、ね、本当に、ね、なのでちょっと手品やっていただきたいななんて、ダメ、あ、今ですか、うん、じゃあちょっとやりましょう、そう、何も用意してなかったんですけど、たまたま革の中にこのトランプが入ってましたので、まあ、素敵で、トランプを使いますで、一組のトランプというのは52枚のカードがあるんですけれど、今日はですね、その中から12枚だけ使います、 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12枚、他のカードは使いませんので、そしてで、もう一つ私のこのポケットを使います、右ポケットで、これゆこさんちょっと手を入れてみて、何か入ってないか、あ、入ってない、入ってないですよね、はい、偉いわね、私に言わないところが分かったわあなた、コンタン見えのみはい、そして、今使いますのがカード、これは12枚ありますね、でこれから何をするかというと、袖を通うカードという題名なんですよ、このカード、袖を伝っていくっていうことですね、そうなんですよ、でこのカード1枚ずつ弾いていきますと、私のこう袖を通ってこちらに来て、ここから下に降りていって、この先ほどのポケットに入ってしまうという、そういう手品なんです、でちょっと今日半袖なんですけれど、半袖だから袖がないから血管を通して、血管を通してすごい、それに西尾さんに教わったやり方でっていうことで、1枚ずつこっち通わせてみたい、はい、で12,3,4,5,6,7,8,9,10,10,11,12 枚で1枚ずついきますね、で 1,2,3 こう弾きますと、これで持ってないのに、今これ1枚飛んでくるんですね、え、空っぽだったでしょ、ね、なんで、でもう1回いきますね、はい、1,2,3 ってこうやってやると、今血管通ってるんですね、そうそうそう、血管通って、今脇の下あたりからずっと、なんで、こうしますと残ったカードが1枚、2枚、3枚、4枚、5枚、6枚、7枚、8枚、9枚、10枚になってるんですよ、枚数ぴったり、そうで、いいですか、ワン、ツー、スリー、こうやって弾きますよね、見えました、もうこの全然1枚、2枚、3枚、4枚、5枚、6枚、7枚、8枚、9枚ですね、ってことは1枚どっか行ってるね、ってことはちょっとポケットを見てみて、ねえ、
あれ入ってる。入ってます。さっき入ってなかったでしょ。置かないですよ。いつ入れたのって話よね。来ましたね。いつ？なんでなんで？じゃあ同じようにいきましょう。ワン、ツー、スリー、弾きますとポケットの中に来てますよね。どういう仕掛け？でさらに1枚。ワン、ツー、スリー。あれ？あ、ちょっと行き過ぎて足のところから。まあそんな飛んだの血管が。そう飛びすぎましたね。さあ守備よくいきます。1枚。来ました来ました。どういうわけ。もう一枚。ワン、ツー、スリー。あら、あ、ちょっと血管に詰まってますよ、ほら。え、なになに、どういうこと。詰まってるって。詰まってます、ね、どういうこと。つい弾くと、はい、鮮やかに、さあ今手元には1枚、2枚、3枚、4枚ありますよね。で、このカードでワン、ツー、スリーって弾くと、あ、来てますよ。っていうことはそっち3枚ですね。そっち3枚ですね。全然1枚、2枚、3枚。ハートのキングです。クローバーの5です。そしてクローバーの4です。3枚ね。これを揃えて。で、ワン、ツー、スリー。ほら。これ1枚飛びましたよ。ハートのキングが飛びました。あ、本当や。え、どこ行ったの。で、もう1枚。ワン、ツー、スリー。これで4が飛んだと思います。最後の4ね。最後5いきます。5手の中入れて、ワン、ツー、スリー。ほらこれでどこ行った。1枚ずつ 4とキング。あ、キングも来てます。そしてあと 5ね。5が飛んで。あ、来た。どうもありがとうございます。ほんとびっくり。さすがね。という血管を通うカードという手順になります。いやー、すごいわね。あの下肢静脈瘤みたいなの、ね、足の方が出てきたのはちょっと笑っちゃったけど、ね、行き過ぎたってやつ。こっから出るのもおかしくない？脇こう脇ね。すごいなー。というトランプの手順ですね。ね、はい、楽しいね。ありがとうございます。ひげはね、やっぱかっこいいよね。シャッと大きになるし ね。習おうと今度。何年かかるかですね。あれやるだけでも結構。ああ、そうか。そうですね。扇の開けっていうのがやっぱテクニックですからね。均等に開くっていうことがやっぱ難しい。ね、マジシャンの人は大概トランプやるときあれやるよね。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。養老滝の城様でございます。はい、すごい。次はですね。楽しみ。初覚や都の壺根、じょっぱり夫婦舟を聞いてください。どうぞ。布団はねのけ飛び起きろ、起きじゃかもめも呼んでいる。つがる海峡を夜が明けりゃ西東腕に自慢の舵を取る寝ぼけ眼も
ありがとうございました。初角や都の壺根でじょっぱり夫婦船でございました。じょっぱりというのはいじっぱりっていう意味ですからね、皆さんご存知ですよね、うん、えこれは津軽弁、うん、みーちゃん大阪だからね、まあ、お酒弁当またね知らへん、全然知らへんねえ、でもね私ね、分からへん、あのみーちゃんとずっといるようになって大阪のそのイントネーションがなんとなく心地よくなってきましたよ本当に。ああそうなんや、お話ししてるとあのね、うん、普通に喋ってると、うん、標準語で喋ろうとするんやけども、あの大阪弁で喋ってって言われてるとこうやってなんかスイッチがほんまにグッと入る感じで大阪弁にいつでもなんかできる感じで、あなるほど、ね、だからこれなんかでもやるときに、うん、そのバイリンガルじゃないけど、うん、その大阪弁とその標準語とね両方使えるがええよって言われて、ありがとうございました。いいえ、どういたまして、本当にね最後の曲になりました。はい、ゆうこちゃんの、はい、先ほど遊びかしましたね、ですよね、カノさんじゃないわ、もうあの本当に弁天池っての弁天さん、ね、本当に水がねすごい綺麗なんですよ、澄んでて本当に名水百選に選ばれてるんですけど、みんな湧き水をこう遠くの方から汲みに来る人がいるんですよね、美味しそうですね、そう、米を研いだりコーヒーを入れたり、コーヒーがすごく美味しいらしいですよ、まあ、自分たちはその水を飲んでるわけじゃないけどみんながこう汲みに来るのね、うん、それはあれ弁天さんのご利益があるからとかそういうのがすごいです。そこにあのね私あのと月に1回ちょっとボランティアさせていただいてお葬儀に行ってるんですよ。あすごい、そうなんで、いいことしてんじゃん、4年ぐらい続いてるかな、じゃあ ね、 なかなかねちょっと聞いてみましょう、はい、ね、佐野優子さんで水鏡どうぞ。弁天池に映える夕日、ねぐら探す鳥の群れ、水面に息を通す乱れし心、ありがとうございました。佐野優子さんで水鏡を聞いていただきました。弁天様の歌でございますね、はい、
ね、本当に、まあ、これからねもう梅雨にも入ることですし、皆さんね、食べ物にはぜひ気をつけてください ね、 そうですね。私おととい生卵で当たりまして卵かけご飯してお腹下しちゃった。やだやだ、本当に生卵なんて、もうずっと言ってるもんだからさ卵食べたら当たっちゃった。本当に昨日ね、どうしよう、上の広小路で行くのに痛い痛い痛いって言ってせいろが持ってくっったけど、いや薬あるからいいわって言いながらようやく止まりましたね。いや痛かった。終わった途端お腹空いたって食べまくってたもんねだって何も食べてないんだよ。まあ本当にね、そういうわけでね、梅雨時期は菌が発症しますから本当に気をつけてください皆さん。くれぐれも本当にね、手洗いとね、まあ葵ちゃん今日はありがとうございました。何か告知ありますか？6月24日、はい、歌と演芸私も出演させていただきます、はい、ぜひ貴重なイベントなの で、 ここでみんな来てくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。来られる方は青ちゃんにご連絡ください、はい、チケット売ってますよろしくお願いします。よろしくお願いいたします、はい、これは6月ですね。これは6月ですけども、いくんちでしたっけ？24日の日曜日。その時にはね、出させていただくことに、うん、ことなりましたので、はい、ぜひ皆様お出かけください。水沢さんは7月の24日の日曜日の、はいはい、この珍しい顔が見られます。珍しいんですか？珍しいですね。珍しいって何よ、ちょっとね。いい女よ、本当にね。いつもいなくもいい女。ね、前に来まして。滝之丞さんもね、忙しいと思います。ね、もう滝之丞さんは5日間何演芸所？浅草演芸ホールに5日間、今日から、うん、5日まで5日まで、うん、5日まで出てますね、うん、だからトランプ以外の芸が見たい方は、11時50分の上がりで、うんうんうん、浅草演芸ホールに5日まで、日曜日かな、5日が日曜日まで出てますので、うんうん、ぜひ予選にもお運びいただけたらと思いますね。浅草演芸ホールに出ております。養老滝之丞さん、11時15分から開演ですか？11時15分から出番、半から半から開演かな、11時半の開演で、うん、僕の出番が11時50分ですね。結構出る方結構いますもんね、あそこね。そうですね、うん、もう30人ぐらいは昼夜通せば出ますので出てますよ、そうなのよ、あそこ結構楽屋広いですか？じゃあそんだけ、あ、楽屋広いです、うん、浅草演芸ホールは広いですよね、うん、あそこ、ね、広いですね、うん、東洋館よりも広いですよね。東洋館より、あ、東洋館2階もある、東洋館が上なので、うん、東洋館が浅草演芸ホールの上が東洋館なので、まあまあまあ同じような感じですね、うん、上がありますからね、2階もあるから、そうですそうです、うん、そうだからね、うんうん、頑張ってください。はい、よろしくお願いします。ゆうちゃん、はい、ですね、うん、これね、そうですね、6月24日ここに出させていただくんですけど、うん、その前に6月19日に、はい、栃木の方で出させていただくんですよ。栃木でレストラン桜っていうところなんですけど、レストラン桜、はいですね。お値段とか時間とかは、これは別にお値段はないです。あ、ない、無料、あ、チケットは別に出してないんで、自分も別に何も出さなくて、うん、そういう感じですけど、ありがとうございました。ではですね、本当に本当に最後の曲、久しぶりに師匠の声を聞きたいので、これからサンバを聞いてお別れしたいと思います。ありがとうございました聞けるかな今度のいれば調子がいいよ、外してみせる、やめてくれ、買ってやった銀のネックレス、シワの中35万、自慢のカツラ後ろ前だよ、ファンデーション3日でなくなるほど塗って、どこへ行く、でもに行くのさ、年金あげろ。
からサンバ、サンバサンバ、これからサンバ、サンバ。俺の苦労わかるかな、わかんねえだろうな。私のメガネかけてないかい、自分の鼻にかかってる。見せてゆう残高ゼロの通帳、お金には苦労かけない、約束守れ。俺の顔見て今日着る服がないという、どこへ行く、彼氏と行くの、ダンスパーティー、サンバサンバ、これからサンバ。